大学生の頃に初めて日本酒というものを飲んだんですけども、初めて飲んだ時は正直アルコールがきつくて香りもそんなに良くないなと思ってて、どちらかといえばあんまり好きじゃないものだったんですけども、それも学生時代にお祭りかなんかで酒蔵に行って、そこで日本酒を飲む機会がありまして、その時に初めてフレッシュな日本酒を飲みまして、その香りの華やかさと飲みやすさに衝撃を受けて、そこから日本酒に興味が出てきまして、すごく意識して飲むようになりました。それで大学時代もやはり酒販店とかをメインに就職活動をしてまして、日本酒に関わる仕事をしたいと思ってたんですけども、やっぱり人に提供するとか人に売る時に、自分の持ってる知識とかそういうものを考えた時にもっと詳しくなりたいなと思うようになりまして、日本酒を作る方向で仕事をしていきたいなと思うようになりまして、酒蔵に就職することになりました。日本酒の造りでは一麹二元三造りという言葉がありまして、1番に麹で2番に元といって酒母という酵母を培養する工程のことを指します。で3番目に造りといって、日本酒の仕込みのことを言うのですが、自分はですねその3つの工程も大事なのですが、まず一番大事なのが衛生面ですね。清潔にお酒をきれいに作ること、それを一番に心がけています。少人数でしっかり手間をかけて高品質な日本酒作りを行っております。吉川醸造のお酒の特徴といいますのは2点大まかに言うとあると思うんですが、1つが味わいのしっかりしたところで、2つ目がきれいにすっきりとしたお酒飲み口ということがあります。で1番の味わいがしっかりしたふくよかな味わいというのは、お米をあえてあまり削らずに、低精白米っていうんですけども、玄米から 10% だけ磨いた、ほとんど磨いてないお米を使って、でそれを低温でしっかり丁寧に発酵させることで味わい深いお酒を作っております。で2点目のすっきりした飲み口っていうのはですね、大山の湧き水を使ってまして、それが硬水でして、すごく発酵力の強い元気な酵母になりますので、すっきりとした仕上がりになります。とても自然豊かでフルーツの栽培なども盛んです。あとは日本遺産に選ばれました大山振神社などがあります。日本酒といいますと和食というイメージが強いと思うんですけども、吉川醸造ではあえて酸味を出したお酒であったり、フルーティーで甘くて軽いようなお酒であったり、いろいろ幅広くさまざまな味わいのお酒がありますので、和食だけではなく洋食であったりさまざまな国の料理に合わせることができますので、ぜひいろいろ楽しんでいただけたらと思います。